こんにちは。ここは長野県津野市の白樺湖です。早速待合室とね、バス停があり、いいバス停なんですけど、今回はどんなバス停かな。南湖じゃなく南白樺湖です。おー、通行止めなんだ。え、全便通過。この前行きましたね、問屋川も。南白樺湖グランド前、問屋川岩下バス停は通過と扱いとなります。東白樺湖はあっちですね。え、あっちってとこだよ。臨時バス停、白樺湖入り口。どこ東白樺湖って。あ、遠っ。本当なら、あ、6月30日って書いてない。謎だ。そもそもの期間が短いのに休止扱いとなっている。でもちゃんと2022年って書いてますね。だから本当に通過してやがるんだこいつ。そんな一応ね、ちゃんとね、まあ、あの待合室もあります。こういうバス停は非常に珍しい。この木も儚く倒されている。あ、雲の差ってあれば。うわー、使われてないんだな。この歩道はジョギングコースとして津野市が整備しています。ね、綺麗な場所なんですけど、現在は運休中。運休って言うんですかね、休止ってのか、休止か。南白樺湖でした。でもすごい珍しいよ、こんな立派なね、こんな立派な町に人もあるのに。そしたらもったいない気もしますけど、南湖でした。